もう一度無法末の一生聞きたかったね。残念ですね。あの痛み声でどやすように楽しく歌うあなたのあの声がもう聞けなくなったと思うのは寂しいです。あなたのことを考えるとモンツァで宿敵だったヤーメア、レンツが先に行ってしまった。そしてあなたがそれを今追っかけていくわけですが、残念ながらあの時途中でレースをやめてしまった。もちろんあの年続けていればあなたが一番最初にワールドチャンピオンになったんです。間違いありません。それも 500cc でワールドチャンピオンになった。無冠でチャンピオンこそ取れずに終わりましたが、世界の金谷、今も呼ばれ、そしてこれからも呼ばれ、昨日も今日もこうしてみんな熱い仲間がたくさん集まっている。あなたのことを思うたびに、あの話し方、おいお前高かずにやんな、今の独特な口調、みんな愛してました。